皆さん毎度おおきに、ことのはあかねです。はいどうも。朝の準備は起きて5分以内に終わらせます。葵です。お前の朝の準備って天才的だもんな。起きたと思ったらトイレでうんこしながら歯磨いて鼻毛抜いてるよな。おっさんでももう少しまともな朝の準備ってもんがあるやろ。お姉ちゃんこそ延々と準備に時間かけてどっかのお嬢様かってんだよ。朝の準備とかうんこしながら歯磨いてりゃ一石二鳥なのに、かたくなにやらないよね。うちも一応乙女の端くれやからな。うまこと言ったらうちだって乙女だよ。お前の場合だと顔は便器に溜まった水で洗ってますってか。はっはっは。いや嘘だろ。ウォシュレットってあれ便利だよね。やめろや。お前ってなんかもう全てを捨て去ってるよな。うちが思うにうちは精神的に強くなったのだよ。人間的にというより生物として。お前は右腕を何かに寄生されてるのかよ。そんで今日はどうするかっていうと、栗駒山に紅葉を見に行って、帰りに適当にその辺のオタショップ寄ろうかなって思ってたよ。まあ栗駒山行くけど、それは動画にしないけどな。とりあえず最初のオタショップに向かおうか。そんなわけで最初のオタショップ着いたよ。いつもの水沢ホビーオフやな。日の光がすでに夕方の日差しになってるけど、気にしたらダメだよ。ついさっきまで登校中の学生殿が映ってたのに、こいつらは帰宅途中って感じの学生やな。まあ6時間ぐらいかけて登山してきたからね。スタバの泥水をすすってる女子高生がその辺にわんさかいたよね。一応登山の動画あるっちゃあるけど、どうしようかね。お前が惨めにずっこけてるシーンだけ流しとけや。とりあえず最初に前に買ったガルパンの真帆様のフィギュアが1500円の半額であったよ。これ福島で500円で買ったけど、ここでは半額で800円ぐらいするんやな。まあ元が1500円だからね。駿河屋で1600円だから、もしうちらがあの500円買ってなかったら、これ安いやんつって買ってたかもしれないね。っていうかこれ買って飾ってたけど、パッケージの真帆は少し顔をあからめてるのに、実際は全然顔をあからめてないんだよな。この顔ちょっとあからめてるのが可愛くてええやんって思ってたのに、赤くねえやろって少し切れたよね。これって再販のやつで一部仕様が変更されてるけど、初版のやつだったらちゃんと顔あからめてたのかね。つっても初版のやつかって確認したくても、そもそも初版とか売ってないけどな。あとこのナイスバディのミカのフィギュアもあったけど、やっぱここも2000円とか書いてたよね。っていうか半額コーナーにある物なのに、なんでこれに半額シール貼ってねえんだよって思ったよな。どっか裏に貼ってあったりしないか見てたけど、なぜかなかったよね。多分どっかのアホが別の棚から持ってきて、戻すの面倒で適当に置いたんやろな。たまにスーパーでババアかそこら辺の棚に戻してるやつね。こいつが1000円やったら安いんやけどな。つってもうちら的にはプライスフィギュアに紙幣って、なんか死ぬほど高い感じあるから買わないけどな。プライスフィギュアつったら100円玉数個で買える駄菓子的な感覚なんだよね。今までプライスフィギュアで1000円とか使ったことないしな。とか言ってたら、なんか別のところに1000円のドスケベボディあったよね。少しずつ言い方下品になってねえか。これさっきのは2000円でこっちは1000円って、なんかもうわからなくなってくるよね。こういうのって店員に違いってなんすかって聞いたら具体的に答えてくれるのかね。うちらが中学生ぐらいの頃それやったら、あ、値段間違えてますね、とか言って両方とも高い方に合わせられたことあったよな。あれ以来絶対そういうのは聞かないようにしてるよね。まあ入荷したタイミングが違うとか、値段つけた人が違うとか、そんなのやるな。これ1000円だったら安い方だと思うけど、うちら的にはこれが半額コーナーに置かれたら買いたいね。ここは前にビビオペのフィギュアが死ぬほど安くなったこともあるしな。年末あたりにまた来たらワンチャン安くなってるかもしれんで。あとちょっと欲しいやつで、このカンコレの羅針盤型の時計いいなって思ったよね。時計とか、このおっさん日が昇ったら起きて日が沈んだら寝るを繰り返す原始人のくせに、時計とか近代的な装置いるのかよ。これはお姉ちゃんのためでもあるんだよ。うちはお前の財布からちょろまかした身分証で借金して買ったロレックスの時計持ってるからいらんぞ。お姉ちゃんってトイレでうんこするとき便秘でいつも長いことこもるから、自分が何分こもってるか確認するのにいいと思ったんだよね。お姉ちゃん自分の時は何十分とこもるくせに、うちがちょっと草出すのに手間取ると鬼のように扉殴ってくるからね。びっくりして半分ぐらい出したものも引っ込んじゃうからね。お前は黙ってるとクソしながら漫画読み始めんだろ。漫画の神ってケツでも吹いてるよ。まあ実際のところは、今まで使ってた時計落としてぶっ壊しちゃったから、適当なやつ探してたんだよね。これ300円だったらトイレに置く程度ならちょうどいいんじゃない？そういえばいつだったか、マックの福袋に入ってたポテトの時計置いてたけど、あれいつの間にかなくなってたな。お姉ちゃんとか夜中トイレに行って寝ぼけてそのポテト食べようとしてたよね。お前は寝ぼけて自分のクソでも食ってねえだろうな。謎なやつでミクのこれなんだろうね。なんかのキーホルダーっぽい何かがあったよね。ドレミファソラシセットとか書いてるけど、何やろな。地味にどの音が欠品してるね。多分やけど、楽譜の音符をミクの表情にしてイラスト描いたらバズったから、それを商品化しましたとか、そんなんやろな。要するにネタグッズってやつやろ。お値段は500円だったけど、定価5000円だってね。5000円ってこれ1個作るのにそんなにコストかかるのかよ。これを定価の値段で買ったやつって過去に何人おったんやろな。お姉ちゃん程度ならこれをイヤリング代わりにつけたらいいんじゃない？なんでこんなアホみたいなのつけないといけないんや。だってお姉ちゃんのアホ面とこのミクの表情似てんじゃん。お姉ちゃんぐらいのアホ面ならロレックスの時計より、この程度のグッズ身につけてる方が身の丈に合ってるよ。お前の鼻の穴にこれ詰めるぞ。あと狐のフィギュアあったよね。なんとか好きの千子さんとかいうアニメの狐だったか。
これ確かミートスとかいう中国メーカーのフィギュアだったと思うけど、お値段2万7000円ってぶっ飛んだね。これの元々の定価って1万2000円やからな。2年前に出たやつだけど当時で1万2000円だからね。前にもどこだかで海外メーカーのゼルデンのリンクのフィギュアあったけど、あれも値段めちゃくちゃ上がってたよね。っていうか海外メーカーのフィギュアが最近マジで出来が良くて安いからな。日本メーカー終わるんじゃねってずっと思ってるで。思ってるだけで終わる気配はないけどね。ちょっと前に幼女シマリンのフィギュアが2万2000円で予約されてたけど、中国で作ったら7000円ぐらいで作れるんじゃねって思ったよね。よくアリエクスプレスで売ってる中華のパチモンフィギュアとかもどうなんやろな。買ってみたら意外と出来いい可能性もあるよな。ついでに薄い本の主人公格の人のフィギュアあったよ。薄い本の主人公ってなんだよ。普通にこいつ主人公だろ。どっちも主人公だね。このリースって面があれだよね。新しい方の聖剣3の面と体つきしてたよね。主におっぱいの大きさとか。体つきはともかくゲーム性が今時のゲームみたいにいろんな新システム搭載してたな。うちらはシステムてんこ盛りにするより単純にリメイクだけして欲しかったな。うちらも聖剣は死ぬほどやりまくったけど例に漏れず、昔の方が良かったっていうタイプの老害だからね。昔の攻略本に主人公のイラストとかプロフィール書いてるんだけど、リースとかマジで内乳幼女面のロリロリロリコン幼女してたよね。だから薄い本の主人公になったんやろな。新しい方のリースって普通に綺麗なお姉さんって感じして微妙なんだよね。このリースは多分未開封で1万3000円とか書いてたけど、これもバースデーシマリンみたいにこれからガンガン値段下がりそうだなって感じしたよね。適当に雑貨見てたけどミクのマウスパッドあったよね。こいつマウスパッド見てるとかもしかしてまた探してるのかよ。なかなか具合のいいおっぱいマウスパッドに巡り合えないからね。なんとかフリマサイトで買おうと思ったんだけど、他人が使った中古のおっぱいとか気持ち悪すぎて使えないからね。お前のたるんだ胸にでも挟んでろよ。これもミクのおっぱいマウスかと思ったんだけど、よくあるプライズのマウスとマウスパッドにセットになってるやつだったね。そもそもミクのおっぱいマウスパッドとかこの世に物自体存在するのかよ。ロングライダースのもあるぐらいだからあるんじゃない？駿河屋見た限りではなさそうだったけどな。あとこれとかもよくわからないグッズだよな。リゼロのなんかクッションかと思ったけど、これ低反発枕とか書いてたよね。低反発枕ってうちの父親とジジイが使ってたから、おっさんが使うものっていうイメージしかないんだよね。この二人にあのおっさんどもの頭が挟まれるとか考えると鳥肌が立つな。あいつら風呂もろくに入らないから髪の毛テッカテカで、ガレーシュープンプンでマジで気色悪かったな。お値段1100円って書いてたけど、値段だけ見たら結構安いような気はするよね。アマゾンで見てもニトリで見ても一番安くて2000円はするからね。見た目のカバー気にしないならこれ買ってもいいんじゃねえかって感じやな。ちなみに駿河屋では在庫なくて買い取り750円とか書いてたよ。プライスなのかくじなのか普通に売ってるやつなのかわからんけど、低反発枕欲しかったらこれ買ってええんちゃうか。うちはお姉ちゃんの腕枕があるから必要ないね。お前よく大根を枕に寝てたけど、そういう意味かよ。お姉ちゃんの腕は太くて硬くて冷たいよ。だからそれ大根やろ。ラストにお姉ちゃんのお面まで売ってたよね。これ見つけた時お前なんか言い出しそうやなって思ったで。うちの気持ちを理解してくれてるとか、やっぱりうちとお姉ちゃんは心で通じ合ってるんだね。ダメな方ってお前のことは全部お見通しやからな。このお面は何なんだろうね。お姉ちゃんにそっくりっていうこと以外何も情報がないね。うちにそっくりっていう情報が一番違うやろ。これ最初期の彫り物かと思ったらハロウィンとかで使う、あのでかいかぼちゃくり抜いたやつだったよな。あれって野菜のくせにこんな木材みたいな材質になるんだね。裏の質感とかお姉ちゃんの肌とクリソツだったよ。うちの肌がこんだけボコボコだったらなんかの病気やろ。まあ魔除けにこれ買ってもいいんじゃない？という感じで今回の動画はここまでだよ。これ本当は最初に栗駒山に紅葉を見に行ってるから、一箇所寄っただけで暗くなっちゃったね。一応栗駒山の動画も5時間分ぐらいあるけど、どうせみんな興味なくて見ないでしょ。栗駒山終わった後そのまま帰って動画編集して投稿しようと思ったけど、どうせ再生されないしどうしようって思って急遽オタショップ回ることになったからな。この後は2箇所ぐらいオタショップ寄ったけど、そっちは次回投稿するよ。水沢ホビーオフは売れないやつはどんどん半額コーナーに送り込まれるから、たまに行くとこれ安くなってるやんってやつあって面白いんだよな。お姉ちゃんもそろそろ賞味期限切れて半額コーナーに送り込まれる頃合いじゃない。その時はお前も値引きシール貼られる運命やからな。それでは今回もご視聴ありがとうございました。よろしかったらコメントやグッドボタン、チャンネル登録をよろしくお願いします。ほなまた。